はい、皆様おはこんばんにちは、パットです。今日は、6月27日土曜日昼の1時半ですね。曇りなんですけど細かい雨が降ってるみたいな感じで、天気は良くないんですけど、予報ではね、雨は降らないと、その本格的な降らない予報になってるんで、まあなんとかいけるんじゃないかと思ってます。今日は大津谷公園キャンプ場に来ました。午前中ね、12時まで仕事してて、本当は違うところに行きたかったんですけどね、まあ昼になっちゃったし雨っていうのもあって、ここでいつもながらとやろうかなと思っております。これ渚園でダニーさんが作ってくれたやつがうまかったので真似て食べます。うん、おいしい。じゃあ今日ももう飲んじゃいます。はい、よし。じゃあ乾杯っす。あーうまい。目の前が川なんですよね。まあ川といってももう公園なんで綺麗にね護岸工事されて、この川底もまあしっかり工事されてるところなんですけど、まあそれでもね、この音を聞きながらね、ぼーっとしてるとですね、なんとなくいいですね。初土鍋じゃないや、初七輪灯メスティン炊飯かな、かもしれない。ナスですけど、実はねこのお家の前で鳴ってたやつを使おうと思って今日見たら、ちょうどまだ育っていいのがなくて、結局これはですね、スーパーのやつですまあ言わなきゃわかんねえだろうって思うんですけどね。どんな感じでしょうか。よし、お、最高じゃないか。あーすげえ、あ最高だ。あっか、遊びで切るわけですね、子供たちは。ただこれはね、かなり水の量が多いと思います。ずっと昨日すごい大雨だったので、あの辺で張ってる人いますけど、もっと荒れる、もっと奥もテント解除、ただ車の乗り入れできないんでね、結構荷物運ぶの大変なんで、僕はもう下の方の車から近いところでやってますけどね。せっかくね、ここにね、テーブルがあるんで、これね、屋根ありそうでね、これ抜けてるんですけど、テーブルがあるんで、もう一飲みね、したいと思います。昼にね、
あんだけ食べたらもう腹いっぱいになっちゃって、さっきずっと昼寝してたんですけど、もう今腹パンパンなんで、ちょっと夜飯はねちょっと遅めに作りようかなと思ってます。そしてまたこんなもん食おうと思ってますからね。あーもうキャンプ食うと食いまくりの飲みまくりですわ。はい、お5時だ、びっくりした。はい、雨も降らないだろうということで、ちょっと片側をね無理くり上に上げて、なんとなく炒めてます。火通したわ。卵焼き作りたかったんですよね、さっきの具沢山の。ただね、ちょっと量がね入るのかなっていうね、そういう気がしてきたんですけど、いけるか、いけるか、いけるか、あ、いけた、わーい。なんとなくいけたっぽいんで、あれ落ちる、あ、落ちた、あ、できた、素晴らしい。ちょっとこっちついたけど、いやちょっと食べてみよう、食べてみよう。あ、ちょっととろっとしてて、あ、うん、うん、これ当たり。ケチャップ欲しいけど黒胡椒結構入れたんで、今日はですね、前から一回やってみたかって、なかなか準備はしててもね、なかなかできなかった唐揚げをね、鶏の作りたいと思います。そしてハイボールと一緒にハイカラみたいな感じでね、飲みたいと思うんです。で、唐揚げはね、去年の秋葉で、アステカさんがね作ってくれてたので、まあそれと同じ方法で、これに入れてジップロックに入れて粉を入れてもみもみしようと、そういうような段取りです。どれくらい入れていいのかわからんすけどね、まあ、適当でいいっすわ。左利きだ。とりあえずもう、もう、はい、なじませます。じゃあ唐揚げいきます。唐揚げ完成。僕ね、塩とね山椒で食うのが好きなんですよ。そしてこれ角じゃないけどね、ただのハイボール。でレモン絞っての、唐揚げとハイボールでおつまみタイム、いただきます。うん、あ、うん、
美味しいに決まっとるやん。これはうまい。うん、うまいぞ。まあこれ今日は角じゃないんですけど、角のサントリー角のハイボールが流行り始めた頃に、今角ハイの CM ってまあ唐揚げと一緒に食いましょうみたいな、ハイカラみたいな CM やってますけど、一番最初サントリーがハイボールをね流行らせようと思って CM 出したのが小雪だったんですよ。うん、で小雪の CM の最初の方に、お店をやる前の CM に小雪がですね、一人港の見える場所をカツカツ歩いてるんですよね。で港を見下ろす丘みたいなところがあって、そこで喉乾いちゃったみたいなことを言うんですけど、そこの場所がねどこか知りたくて調べたことがあって、多分それ文字のあたり、文字、九州の文字のメカリ公園、メカリ公園、メカリやったかな、なんとか公園から、メカリ公園からその港を見下ろしてて、それが文字なんですね。ちょうどね日が落ちた 夕暮れの時でね、その小雪、俺あんまり小雪好きじゃないんですけど、またその時のその CM の小雪はねすげえ大好きで、何がいいって言ってね、まあ足がもう最高ですね。あのふくらはぎと膝裏、足裏、もう全てあの足かね、その CM の小雪に限ってその足が最高やし、めちゃめちゃ可愛いなって思ったんですよ。その CM に限ってですけどね、その CM 見てみてください。なかなかいい感じです。いい女やなと思いましたね。キャンプ場で唐揚げ食いながらハイボール飲んで昔の CM を思い出して、足が最高とかふくらはぎが最高とかって言ってるのもどうかと思うけど、でもあの CM なんかいい感じなんですよね。まあ今年もですね、半年経ちましたよね。7月ですもん。今年ねえ、今年の目標は、まあ彼女作るんだぜ、キャンプ違うな、テントの中でやるんだぜみたいなことをね、去年の年末から一人喋りで目標とかっつって言ってましたけど、半年経っても結局これ目標がね達成できてないですね。それに関してはなかなか難しいですね。焚き火も終わってですね、タープもちょっと閉じて、なんかくしゃくしゃですけど、まだでもね11時45分ぐらいなんで、まあぼちぼちと寝ようと思います。はいはい、おはようございます。いや、なんか外は天気いいぞ、でも風がねすげえな。はい、朝飯です。朝からペヤングと鶏卵なんかスープいただきます。ペヤングです。この間の動画でペヤング食ってたら、ズルズル食べるなみたいなコメント言われたんですけど、ズルズル食べよう、ズルズルしか食べようがないですよね。まあ、前回に引き続いて一人まっちょり穏やかにキャンプができました。ね、焚き火も結構ずっとできましたし、ほどほどに飲めてね、よかったなと思います。まあなんか特徴のないというか穏やかすぎて、何もないんですけど、まあ、本人は非常に
まったりと満足して、キャンプをこの2回できたかなと思ってます。まあ、昼ぐらいまでね、だらだらして、帰りたいと思います。今日はありがとうございました。ではまた。